ガチャだ、ガチャがあるよ。僕ガチャ大好き。引いちゃおうかな。待って、なんだか見たことのないガチャじゃない。うーん、気になるな。引いちゃおうかな。何のガチャかもわからないし、勝手に引いちゃダメだよ。引いちゃダメって言われると引きたくなっちゃうんですよね。お、キャリー。え、キャリーちゃん。 やっと会えた。僕たちでっかいトイレの中に入ったり大変だったんだよ。ねえ、まあでっかいトイレに入ってるのはマイキーだけだけどね。え、このガチャは絶対に引いちゃダメ。何が起きるかわからない。恐ろしいガチャなのかな。何が起こるかわからない予測不可能なガチャなんだね。うんうん、 よかったよかった、僕たちまだ引いてないから大丈夫だよ。ということは大外れも出るけど、大当たりも出るってことだよね。それに引いちゃダメって言われると引きたくなっちゃうんですよね。え、おい、きっと大丈夫。僕は信じて。絶対当たりだからこれね。ほら、え、ちょっと、え、お、え、なになんで、まあ、やめて落ち着いてね。うんうんうん、お、ちょっと、 うわ、嘘。キャリちゃん、奴を閉じ込めちゃおう。封鎖しないと。うん、よしよしよし、これで一安心。うんうん、キャリちゃんもわからないの。え、助けてよ、怖いよ。 マイキー、だから引いちゃダメってあんなに言ったのに。ごめんなさい、ごめんなさい。あ、でも封鎖したから、ひとまず大丈夫そうだね。ただ本当にごめんなさい。その、僕、ガチャが大好きで、あ、そうだ、イメージした世界に行ける、この、ワープドア、イメージした世界に行ける、このワープドアを使って、ガチャ作りたいんだけど。ねえ、ねえ、ねえ。ええー、そんなことしてる場合なのかな。どう、キャリーちゃん。おう、 キャリーちゃんがガチャピープイピーをやってほしいって。コットー方にはキャリーちゃんの作ったカボチャのパイをくれるの。え、ほんと？ほんとだって。お願いだから、今は私を信じてガチャピープイピーを楽しんでだって。ケンイチキュン。うん、安心して。僕が完璧な世界最高傑作のガチャピープイピーマップを用意してみせるよ。僕の現代の天才設計師としての能力が試される時が来たね。じゃあ、僕の大好きなカボチャのパイをかけるバーにふさわしい完璧な対戦マップを。うーん、イメージした。 ケンイチ君、圧倒的なステージを目の当たりする覚悟はできた？うーん、マキは本当にいつも呑気だね。なんかマキを見てると何事もどうでもよくなってくるよ。覚悟はできたみたいだね。じゃあ行くよ、参ろう。到着。どう？僕のデザインしたこの素敵な麗しきガチャ対戦マップは。ああ、おお、また 土なんだね。土は、エコだからね。亀の僕として環境への配慮は譲れないこだわりかもしれませんね。ただね、本当に土建設はね、おすすめだよ。ほう、これ見て。お互いに、専用のレーンを作ったの。こっちのね、赤いレーンが善一の専用レーン。こっちの緑のが僕の専用レーン。見て見ていい？もちろん。うん。 そっち善一。こっちマイキー。ドゥドゥドゥ。あれ、なんで僕の方だけダイヤの装備なの。ああ、この看板みたいなところ。うん、ああ、まあ見た目だけのサービス。僕からの少しばかりの気遣いだよ善一君。やだ。ありがとう。じゃあ早速ガチャから出た防具と剣だけで戦うガチャ PVP やっていきましょうか。やっとこう。僕とっても自信があるよ。なぜかというと、今日の景品は僕の大好きなかぼちゃのパイだからね。うん、じゃあ早速一戦目やっていきましょう。じゃあ僕からガチャ引かせてもらおうかな。うん、ドゥドゥドゥズ。なるほどね。うーん、ドゥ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 。マキ、なんか全部外れなんだけれども。
あら、あら、善一君、あ、その案が悪かったでしゅね。僕は今日は運がいい気がするから、ちょっといいの引いちゃったらごめんね、先に謝っとく。じゃあちょっと僕引いてくるよ。あー、まあ僕はママ当たりかな。うん、ママだよね多分。全部ダイヤ装備じゃん。あ、まあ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 当たりかな。ガチャの中身はその平等だから、見た目だけちょっとね。まあまあまあ、じゃあ早速この PVP のスタジアムに来てよ。勝負勝負勝負。なんかおさんくさいな。カモンカモン。じゃあ行くよ、よーいスタートじゃ。はあはあはあ、余裕だねマイッキー。カモンカモン。運が良すぎてごめんね。おーおー、強い強い、はあ、強いな。デイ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 。運が良すぎてごめん。まあさあさあ2戦目早速やろうよ。そのサクッとかぼちゃのパイをいただいちゃおうかな。分かった、やるけれどもマキちょっとだけ待ってて。うん、もちろん。マイッキーの作ったガチャ絶対怪しいと思うんですよね。絶対マイッキーのだけ全部当たりになっていると思うんだけどな。ん、おお、キャリーちゃん、マイッキーのガチャ怪しいんだよね。どうしようか今悩んでたところ。おい、全治、マイッキー、全治君、何してるの？早くやろうよ。うん、ちょっと待って。うん。僕は本当にゼロなんかしてないし、平成堂々やりますからさ。ね、やろうよ早く。ねえ、やろうよ。ああ、かぼちゃのパイ美味しいんだろうな。正々堂々戦った後勝ち得たパイはきっと美味しいんだろうな。わかったわかったわかった。マイッキー、わかった。マイキーがズルしてないのは分かった、信じるよ。しょうがなくちゃ、僕を信じてくれて嬉しいよ、ジンチキン。ありがとうございます、勝っちゃおう。じゃあ早速2戦目やろうか。やりましょう。よし、なんかカボチャのパイが僕に近づいてくるような気がする。カボチャのパイの獲得権ね。じゃあ早速僕からガチャ引いちゃおうかな。あ、ちなみに僕がガチャ引いてからやっぱりやらない試合しないとかダメだよ。それはずるいからね、ゼンチキュン。もちろんオッケーだよ。僕、うん、いいんだよな今日特に自信があるの。なんだか今日はとっても運がいい気がするんだよね。じゃあ早速、うん、おい、あれ、はい、あれ、はい、え、はい、え、はい、え、どうまき、おかしいな、なんだだろう、あれ中身バグっちゃったのかな。全部当たりのはずなんだけど。え、マイッキー、どういうこと、中身がバグっちゃった、全部当たりのはず。ん、あ、いや、そんなこと言ってないっすけど。いや、言ってないっすけど。まあいいや、僕も引いてみようかな。よし、じゃあ僕も引いてみるよ。よし、まず1個目。うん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 、で、3個目、うん、4個目、5個目、じゃーん、フルダイヤモンド。よし、そのこのシャープなしにしよう。え、マイキーがさっきガチャ引いてからやっぱやらないはダメって言ったんじゃん。よし、じゃあマイキー PVP スタジアムで勝負しようよ。やっぱりおかしいな、なんで前週のところからダイヤの装備が出たんだろう。なんだか、おかしいな。ガチャだから出て当然じゃないの。まあそうなんだけど、まあ、じゃあそうだよね、うん、マイキースタート。だけど、うん、プレイヤースキルで勝つんだからね、諦めたらダメなんだから、うん、とととと、かかってきなよ、僕は強いよ、圧勝してみせるんだから。えい、えい、やったー、さっきのは一勝一敗の引き分けだね。マイキーズルしたでしょ。してないし、してないしけど。あ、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 そうだ、今度は全員一のイメージしたガチャ PVP マップでやろうよ。さっきの僕のステージほど完璧じゃなくてもいいからさ。わかったよ、じゃあ僕の作ったステージでやろうか。ワクワク、イメージして、イメージできた、どう、うーん、よし、できた。ま、期待せずに行きますか。僕を驚かせるような素晴らしい、素晴らしいね、マップのね、用意ができたらいいんですけどね。まあ難しいかな。ま、行くよ、マイル、
巻き。いや、これは驚いたよ、うん、すっごいや。ちなみにマキ、ここが対戦用のフィールドね。すごい。でもマキ、ついてきてついてきて。ここがガチャゾーン。ガチャゾーン、じゃあ失礼します。すごい。お、扉の開き方かっこいいでしょ。ここのガチャゾーンのガチャを1回ずつのみ引いていってっていうルールね。あー、オッケーオッケー。こっから出たものだけで戦うガチャ PVP。 そ、じゃあ行こうか。ん？この綺麗な建物は何？あー、ここは間違えて危険すぎるガチャをイメージしちゃったのかもしれないけど、ちゃんと立ち入り禁止ゾーンにしといた。ほんとだ、レーザーが行って入れない。危険すぎるガチャ気になるな。そのガチャを使うと試合にならなくなっちゃうから絶対に使用しないでね。わかったわかった、絶対に使用しないよ、約束する。ってさっきのマップでマイキーズルしてないよね。あ、してないっすけど。ここでも絶対にズル しないっすけど。わかった、オッケー。じゃあさ、もしどっちかがズルしたら、ズルされた側が好きな武器を選んでいいってルール追加してもいい？いいよ、もちろん。ズルしないし、どちらかがズルをしたら、ズルされた側が好きな武器を選んでいいルール追加。オッケー。オッケー。じゃあ、早速やろうか。よいしょ。よし、引いた。桃かな。次、前日ルーズ。よし、引いてこよっと。どう？まあ、これでガチャの引き運はほぼ同じかな。この試合は腕の差で決まるね。そうだね。プレイヤースキル、実力で勝負か。亀の中でも僕は天才戦闘種族の亀かもしれないの。発症しようと思う。うん、先に謝っとく。画面。分かって、マイキー、じゃあ早くやろうよ。じゃあスタートじゃ。参る。いいね。へい。うし。ヒットアンドウェイだ。へい。よし。よし。よし。あ、ちょっと待って。なに？これちょっと。ねえ、もうバレてるから。やったー、やったー。くぅ、僕のカボチャのパイが遠ざかっていく。ねえ。次の試合、加藤が勝ちにしてよ。お願いします。しょうがないな。いいよ。さすが総合学者、さすが全一教、ありがとうございます。じゃあ、僕からガチャ引くね。まずは、ごめん。おー、マイキー、覗いてるでしょ。あ、いや、まあいいや。ほうほうほう。おー、いいね。見て見て見て、マイキー。おー、これはまずい。じゃあ、今度は僕がガチャ引かせてもらうね。あ、全然こっち見ないでよ。あっち向いてて。見たらその時点で選手の負けね。僕がガチャ引くからあっち向いてて。え、なんで？さっき僕が引くときはマイキー見に来てたじゃん。ん？見に行ってないっすけど。あ、もしかして全一剣ズルしようとしてる？ズルしようとしてないなら公平性保つためにあっち 見てられるよね。あっち見ててよ。分かった分かった。絶対こっち見ないで。分かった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 。さあさあ、それでよい。それでよいのだ。絶対にズルは禁止だからね。あっち見ててね。マイクオフです。なんかマイキー怪しいな。何してんだろう。あ、やっぱり奥に入ってった。奥の禁断のガチャを引きに行ったのかもしれない。でもこれで僕があっち見に行ったら僕の負けになっちゃうし。ん？キャリーちゃん助けてくれるの？確かに僕が見なければ僕も負けにならないもんね。よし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 、よし、着いた。ここはレーザーにしっかり囲まれてるし、正面の入り口だけ気をつけてれば大丈夫。バレないね。いないね、いないね。オッケー、オッケー。はい。いないね。よしよしよし。よし。来てないね。気づかれてない、気づかれてない。バレないね。いないいない。誰も見てない。気づいてない。よーし。なんで？あ、そっか、キャリーちゃんはレーザーくぐれるのか。入り口の方にバック機械ってっ
ったよ。あ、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 閉じ込められちゃった。あ、やっぱりマイキーズルしてた。あ、ここに閉じ込められたのは動かぬ証拠すぎて何も言えない。あ、ごめんなさい。しょうがないな。じゃあルール通り僕に武器選ばせてくれたら許すよ。ありがとうございます。そうだね。お、じゃあその禁じられたガチャから出たの僕に全部ちょうだい。え、それはちょっと、え、それは、え、でもマイキールールだもん。それかそこにずっと入ってる。それはやだ。渡します。ごめんなさい、全部渡します。すいませんでした。よろしよろし。うん、よし、じゃあ勝負開始。勝負。武器の性能差あるけど頭脳戦に持ち込めば勝てるかもしれない。待って、あー、待って、僕の完敗だ。戻ろう。今の2人なら最初のモンスターを倒せるはず。ああ、なるほど。ガチャ PVP で僕たちがモンスターに勝てるように特訓しろってことだったのか。はあ。じゃあ、せっかくだからあのモンスターを倒すために武器を持って帰っちゃおうかな。最後に使った武器持って帰ろうか。純一君、ここは任せて。ガチャ PVP で腕を上げた僕が全て倒す。勝手にガチャ引いて僕が呼び出しちゃったモンスターだもん。僕が責任持って倒すよ。わかった。マイキー、気をつけてね。すごい心強いよ。まあ、気にしなくていいよ。ただ僕だけ活躍するのが少し申し訳ないけど、じゃあ僕行ってくるよ。乱暴で倒しちゃっつーの。行ってきます。待っててね。はあ、ガチャ PVP で腕を上げた僕なら、え、あれ、ちょっと、おい、あ、ちょっと、なんかコテンパンにやられてしまった。相手強すぎる。怖いよ、もう怖い。大丈夫マイキー、僕の武装は強いから僕が敵を撃ってくるよ。もう僕トラウマになってしまったから、その悪いけどここで待たせてもらうよ。うん、じゃあ待ってて。うん、あ、よくもマイキーを。いけ。お、はい、余裕。ん、余裕。ん、まったく僕たちにかかればこんなもんよね。うん、マイキー、トラウマになってたんじゃないの。お、なんか落ちてる。ん、ちょっと読めないや。全員チキン読んで。おい、どれどれ、なんだこれ、読めないや。なんて書いてあるんだろう。うん、距離じゃ読める。はい。え、何か大変なものが来るから急いで避難した方がいい。